3五歩と、これがね狙いの一手ですね。銀が動いたところを狙ってね桂頭角頭を狙いまして、皆さんこんにちは。日本将棋連盟棋士七段の村中秀二です。今回はですね将棋王座指しました対局の解説編をお届けいたします。早速対局の方を振り返っていきたいと思います。本局私の先手番で、7六歩、3四歩、2六歩、4四歩、4八銀、3二銀、5六歩に、4二飛車と、角道を止める形のね振り飛車ですね。非常にオーソドックスな駒組みですね。そして、6八玉、6二玉、7八玉、7二銀、5八金7一玉に、7七角とね、振り飛車側がいわゆるね居飛車穴熊に対して速攻を仕掛ける藤井システムという形でもなくて、比較的王様を移動してねじっくり駒組みを進める形でしたのでね、私の方としても7七角が上がってね持久戦を目指していくということですね。はい。で7七角に対して相手の方は9四歩と。この8歩は受けない手もありますけれども、近年ねプロの公式戦でも受ける形がちょっと増えつつあるかなって感じですね。穴熊であるけど8を受けとくっていうね、この辺りは受けないで穴熊を急ぐ指し方も当然あるところですね。はい。で9六歩に8二玉、8八玉に3三角と、そして5七銀、5二金左、そして2五歩と。相手の方は美濃囲いが完成したのでね、で私の方は銀を上がれば左美濃で一手でね陣形が完成するんですが、穴熊に組むとなるとね手数がかかるんですよね。ですので、穴熊と決めたからといってねもうとりあえずどんどん穴熊に囲っちゃうんではなくてね、一応ね振り飛車側がどういう出方をするかっていうのを見るのが大事なんですよね。というわけでね今2五歩と突いたんですけど、穴熊を目指すんならねもちろん9八香とすぐ上がってってもねいいんですけれども、9八香上がっちゃうとねもう穴熊を後戻りできないですよね。2五歩と突いて、2五歩という手自体はね損のない手なので、こう突いといてね損のない手なので、これで相手の出方次第でもし相手がね思い切って動いてくるようだったら左美濃にするっていうね戦い方ですよね。非常に微妙なところなんですけどね、少しでも相手の出方をギリギリまで見ようという意味の2五歩ですね。はい。で実戦はこの2五歩です6四歩とついてね、これですとねちょっと高美濃を目指してゆっくりしてくれて、もっと激しく指すのは例えば4五歩とついてね角交換を目指すとかね、4五歩だったら例えば7八銀と上がって左美濃みたいな考え方もあるということですよね。実戦は6四歩だったので私の方は9八香と上がりまして、でこの9八香見て4五歩ということで大体の方も非常に指し慣れてますよね。香車を上がってから角交換を迫れば、穴熊というのはね角交換すると駒が偏りやすいのでね、ちょっと私も交換しづらいだろうと、もちろん交換する手もあるんですが、実際は6六歩とついてねこの辺り何気ないような手順ですけどね、お互いにやり取りがあるという感じです。で6六歩に対して相手の方は6三金で9九玉。穴熊ねどんどんね目指すのは危険だよと言いましたけど、香車上がってからはねなるべく穴熊早く囲った方がいいんでね、相手の方が動いてこられる前にできる限り完成を急ぐと。で8八銀、7四歩に3六歩、この歩は後に回しても大丈夫ですけどね、これでもちょっとさっきの2五歩と同じで損のない手ですね。で5四歩に7九金といって、ここまでいくとちょっと安心ですかね。ある程度ここまで囲えれば何か攻めてこられてもねコンパクトですけど穴熊完成しております。で7九に対して4四銀、このね4四銀という形、先手ですとね振り飛車が先手ですと6六銀型とか言われますけれども、四間飛車に組んでね銀をねここに繰り出す形というのはね対穴熊で非常に多くある指し方なんですよね。今回のね動画の冒頭でも言いましたけど、四間飛車党の方で非常にね愛用されてる方もねいらっしゃいます。で4四銀に対して私は1六歩とね、これ1六歩は何気ない手ですけどとっても大事な手でして、実戦見られるようにね7三桂と飛んで、この後に見てくるんですけど、この歩についたことによってね後々3七桂と飛びやすくなるんですね。で7三桂に私は6七金、そして8四歩と、相手の方は陣形を充実させて、私はここでね6八角ときました。5九角と引いて角をこちら側に転換する指し方もありますね。次例えばこれ1五角って出ると角交換になるんですけど、例えば8五歩を受ければ2六角とかね、これも一局の将棋で、こう進んだ将棋もね、プロの公式でたくさんあります。実戦は6八角と1個引いたのは工夫したところですね。4筋から攻撃を仕掛けようという構想です。で6八角で相手の方8三銀とね銀冠を目指して、ここはね相手の方の形が不十分ですので一応動くチャンスですね。4六歩と動いていきます。
もちろん同歩同銀に4五歩と打たれたらね銀がバックするんですけど1分持てれば十分。実戦もね7二金と上がったんですが、この時に3七桂と飛びまして、4六歩、次にね飛ばれちゃうとあれなので同銀4五歩とねキープしてくるんですけど、5七銀と引いてね1分持つことに成功したと。で先ほど言ったこの端歩の意味なんですけどね、この時に振り飛車側から3五歩とね、実際もあったと思います。この手有力で3五歩と動く手があるんですよね。同歩ですと同銀といった感じで、桂馬がね狙われやすいんですけれども、この3五歩の時に2六飛車というのがね受けの形で、この時に角がね出れないとね歩ついてないとこれ角出られて飛車引いて取り込まれて崩壊しちゃうんでね、この1六歩っていうのは何気ないとこなんですけど、なんかねちょっと言い方に言うと居飛車のね税金なんて言い方もしますよね。こう端歩をついておくのは大事だよと。もちろんこうついて飛車をね浮いて揺さぶりをかけとく手もあったと思うんですね、振り飛車側はね。実戦は単に5五歩とついてきました。さあここからねいよいよ戦いが進んできますね。ここはいろんな手がありまして、例えば1五歩とかもう一手待機してね、取り込んできたら同銀で、仮に相手が歩を打ってくれば銀を引いて、これでも別に居飛車側不満はないと思うんですね。歩2枚持ってますからね。ただしこの局面では、一歩手持ちにして穴熊も完成してますから、いよいよ戦っていこうってことですよね。2四歩とつきました。この2四歩とつくタイミングなんですけど、早めについてもね同歩と取られてその後飛車先逆襲されることがめったにないんですが、一つのポイントとしてはね、もう本格的な戦いが起こる直前につくのがポイントですね。全ての駒がいなくなってからついてもねなかなか手抜きされてしまうのでね、2四歩で、同角もあるんですけど、同角と取ってもここがねもうぶつかってますからあまりね効果がない。同角も部分的にはある手なんですけどね、実際は同歩でした。で同歩と突き取りってからこっちを取ると5五歩で同銀でね、当然もう棒銀の要領で突っ込んでくるんですよね。歩を打って受けてね、これで下がってくれればいいですけど、場合によってはこう歩をね伸ばしてくる可能性がありますね。この歩交換を逆用してね取ったら歩をなるという感じで破ってくる可能性があるので、先ほど言ったように私の方としても穴熊がもうね完成してますから3五歩と、これがね狙いの一手ですね。銀が動いたところを狙ってね桂頭角頭を狙いまして、同歩と取れば3四歩と打って2四飛車がね実現します。ということでね、振り飛車側としても、こういう形で受ければ受ける形ではあるんですけど、銀とね突破がね重なっちゃうんですね。なのでちょっと飛車は受けも弱気ということで、実戦はお互いに後に引けない戦いですね。5六歩と強い攻め合いですね。さあこれもね受け方を対応を間違えるとよくなって、銀を引くのだけはちょっと弱気でしょうね。もう銀をわって出られちゃうんでね。で銀で取ってしまうとね、5六同銀と取っちゃうと同銀同金に6七銀と打たれてね、これはちょっとね居飛車嫌な格好ですね。取り込めますけど、角でも上がられてまだこの取りがいろいろ残ってますからね、これはちょっと不満ということで、これも細かいとこなんですけれども、5六歩に同金とね、この場合は金で取るのが好手になります。で同銀でね金銀交換になるんですけど、銀を残すことによってね6七に駒をね打たれないということですね。さあそして、相手の方は6六角と飛び出てきました。そうですね、対局編で行った時に言ったのは、相手の方の理想としては例えば端が絡むと一番いいんですよね。端をついて取り込んで角を出るとかねってイメージですけどね、この角とこの端が絡むと、これちょっといっぱい動かしすぎですけど、こう端が絡んで角が効いてくるとね、これはかなりね迫力あるんですよ。だから一つの理想形なので、できればこう相手の方としてもね、こう今角を飛び出す前にここで、相手の方ここでちょっと考えてたんでね、こう突きたかったと思うんですよね。同歩なら例えばそこで角で飛び出すだけど随分違う。ただ歩を突いた時に5五歩とねこっちを止める手があるかもしれないんですよね。で取り込まれてここも大きいんですけど、例えば4五桂とか飛ばれると角がさばけなくなっちゃうんですよね、これね。これはちょっと振り飛車が不満とねおそらく考えたのかもしれないですね。もちろん相手の方ですね、多分ねこれ1五歩はこう本当は突くタイミングなんですよね、筋としてはね。ということで実戦は6六角と単に飛び出たんですね。でねちょっと話が戻りますけど、ここで飛車先の歩がねついてないと、もうここで例えばついても入らないわけですよ。これもう全部いなくなっちゃった後にさっき言ったのはね、ここで例えばまずい角いなくなったから飛車そろこうと思ってこうついても、これもう例えば片話こう金打つとかね、もう全然こうなっても何にもいないんでね。なので2四歩の突き捨てってのはとっても
大事なんですよね。これを入れとかないと、もうね入れておけばこのタイミングでね気持ちよくして走れますので、これができるようになるとねとっても指しててね楽しいというかね、取り入れを突き捨て忘れないでさせたよってなるので、必ず下付けの突きはね突き捨てはねどっから入れておきましょうってことですね。で飛車が走りまして、で相手の方はここで2二歩と受けました。さあ一応ここで糸段落というかね駒をお互いさばき合って、今度は私のターンですね。で一応角がここにいるんでね、次一応5七金と9五歩の2つの狙いがあるんで、それをちょっと受け防ぎたい。ここで歩を打つのはちょっと強引なんですね。ここで歩を打っても角と飛車が効いてますが、例えばなって同飛車ってぶつけられちゃうんで、具体的に言うと例えばここで端とか突かれてもね、ここの攻めとここの攻めだとちょっとスピードが違うのでね、なので実戦はここでね6七銀と、この角がね鬱陶しいので引いたわけですね。でこの角取りに対して相手の方はね角を成って、これが桂取りなんですけれども、この時に、7七角が期待の一手ですね。相手の角をそっぽに行かせて自分はこっちに出る。でここの2二の地点ね歩で行くよりも角でなってった方がねもちろんいいわけですから。さあここでねまず居飛車まずからってことは、相手の方はねここです。7七金取ったの3三金取ったのはね、これはすごい腰の重い実践的な手でしたね。この手でちょっと私は迷ってしまいましたね。桂馬を取るとね、2二角成で、これはねでも穴熊ペースでしょうね。一瞬桂損でも次に3一馬から飛車成りがもう受からないですしね。単純な攻め合いではちょっと辛いと見ての3三金でしょうけどね、本当は攻めとか王様の守り、本体のね守りに使いたい金なんでね。さあここで私長考しましてね、すぐ切った方が良かったかもしれないですね。実戦は叩きまして一発ね、これも手筋なんですけどね、飛車を取ってくれば飛車を取って、もう取った、ね、飛車を取った金がもう遊んじゃいますからね。で同飛車なら飛車成りなので、実戦6二飛車でこうやってから私切ってったんですけど、飛車を逃げる手もね、ごめんなさい、対局中もこれから迷ったんですね。逃げて取って取り込む、これもありましたけどね、これもいい勝負でしょうね。実戦は、飛車はねしっかり叩きを入れてから切っていきました。で同桂に3四飛車とね、ただ相手の方とってもね次の手は筋のいい手でしたね。5五角とね、こうやって将棋はね、ただ桂取りを受けるだけだったら3二歩みたいな手もあるんですけど、受けるだけの手ってのは相手にプレッシャーがないので、角を打ってね、こちらの桂取りとあとこっちの王様を睨むのがね相手に迫力を与えてますね。この方で叩いてなかった方が良かったかなっていうのは、この時桂を取るっていうかね次先手になるんで、かえって飛車がくっついちゃった意味もあるんで難しいとこでした。実戦はこの角打ちに対して5四金とベタッと張り付きました。同金なら同飛車とやってね飛車成りを狙えると。で角取りで相手の方は3七馬と。この辺りで非常に相手の方やっぱりうまくね指してますよね。ただ取るんじゃなくて紐をつけながら取ってるんで味がいいですよね。取ってくれば同馬でね、それだけは私の方も許せないということで、6三金とね王様の本体の方を取って、同飛車ならね金が飛車取りと角取りになるんでね、実戦金で取って、ここでね私は歩を成ったんですね。4二歩成と。結局ここでなるんでね、さっき叩きがどうだったかなって話です。これ同飛車なら例えば銀を打つとかで角がいなくなって桂取りになるんでねやりづらいのかもしれないですけど、次の手ちょっとね次の手が問題だったでしょうか。このうなぎの時にね2三金とここに金打ったんですけど、この手がちょっともしかしたら敗着になったかもしれないですね。ここはね同飛車と取って丁寧に指すか、あるいはそうですね何か端を突く、ちょっと遅いかな端を突くとか、あるいは4六馬と引いてこの金狙ってみるとか、これも6六銀打ちみたいな感じでね簡単ではないですけどね、何か他の手同飛車と取ってもうちょっと丁寧にね、例えば、銀打ちにはちょっと辛いですけどね角を引いて我慢して指すとかね、まだ大変だったと思いますね。これ後手もね振り飛車がもう桂馬取ってるんでね、桂馬1枚多く取ってるような感じなんで、ちょっとね実戦ここに金打ってこれで飛車取れてね飛車を取って飛車打てば非常に厳しいんですけど、この金打ちがちょっとそっぽになっちゃいましたね結果的にね。実際ここでね5一銀と、これね飛車の取り合いはやはり王様が薄いんでねできないんですね。飛車を引いても時によれば追っかけられますので、実際飛車寄ったんですけど、次の手はきつかったですね。5四金と、こっからね穴熊ペースになりましたよね。もう同金ですとこれ同飛車でもうこの金がすっぽ抜けちゃって、もう全然ね働きない駒ですから、こればっかりはちょっとできないということで、実戦は、3四金とね取ったんですけど、角じゃなくてもちろんこっちの金取ってね、これはもう穴熊ペースにね
なりましたね。はっきりね、もうこのちょっとなんていうんですかね、対応してる場所が違うんでね、で金取りも残ってますし、実際4六馬とここから攻め合いなんですけど、ここで攻め合いだったらね、やっぱさっき攻め合っときたかったなって感じですね。で4六馬に私は6六歩とこう取られちゃうのだけはねひどいので、歩を受けましたね。で、4九飛車と。ただねこの辺りはさすがね大馬の威力なんですけれども、私はもうこれ7二金と攻め合いまして、同玉は6二飛車から詰みです。で同銀で、ここで6二銀成がね、ちょっと踏み込んだ手で、ここがね2枚替えで怖いじゃないかと思われる方いるかもしれませんが、馬を切ってきてね2枚替えの場合は角がねここで手に入るんで、角を打つと飛車と金持ってますから詰みですね。で飛車竜で来るパターンはね、こう飛車金になるんですね。ちょっとねこれここら辺ちょっと省略しましたが、この時に銀を取って飛車金銀になると同玉に6二飛車と近づけて打つ手があって、王様があれば飛車打って詰み、同玉にちょっと手数長いですけどね飛車打って金銀持ってますから、これ実は詰みなんですよね。ですので2枚替えでねこう攻められてる、2枚替えを狙って攻められてるんですけど、穴熊の遠さがあるのでねこれを受けなくていいっていうのが強みなんですね。実際は6二銀成とやった手に対してで竜馬でも飛車でも詰まされちゃうので、相手の方は8一金と頑張ったんですが、こうしといてねもう7八金打ちと、これはね硬いですよね。このしがみついてる形なんでこれほどくのが難しいんですよね。で金を取られちゃうとねもう兵力負けするんで、相手の方はもうこう馬ね3五、馬と馬を引かしながら受けたんですが、5二飛車と打ちまして、そうですね、これは穴熊ペースですよね。非常に硬いと。で4六角、香車を取るともありましたけどね、少しでも攻めを見せようと4六角ですが、7二成銀同金6三銀と。これで一応千日手、変なし千日手の権利はもうすでに飛車にあるわけですね。もう千日手になる。ただ形勢がいいんでね、ここで5九歩と。穴熊のリフォームじゃないですけど、歩と金と歩打ったことによってもガチガチですからね。で攻め手はもうここにと金がいますから攻めに困ることはない。あとここにつくのがとにかく急所なんですね。歩2枚持ってますから、この歩を突いて歩を打つって形を作ればいいので、とにかく形を作っとけばね、攻めが切れないので硬ささえキープしておけばいいと。で5九歩に対して相手の7九角で、他の手難しかったですね。ちょっと桂馬じゃ受けようがないんでね、この金を食いちぎって同金で、少しでもこう穴熊を薄くしながらその金を6一とって、この辺もね非常に相手の方粘り強い手ですよね。で7二銀成同銀とね、さあね一応こう美濃囲いを再生しつつ粘ってるんですけど、ここですぐ7五歩みたいな手もあるんですけど、次の手冷静でしたね。5八飛車成とね自陣に飛車になりまして、これで受けですとね1九飛車成で逃げられちゃうんですけど、一回撤退したように見て次の手期待の一手ですね、5二とと。と金の攻めがねきついんですよね。金が逃げるような手だったら例えば5三角のような手で、今度は馬を消せばねもう攻めていきます。これはね金剥がされたといっても鉄壁ですから、実戦は5七歩とね竜の封印を目指したんですけれども、構わず6一と攻めていきまして、これに対して5八歩成はあるんですが、馬が効いてるんでね角は打てないんですけど、6二金としがみつかれて、これ受けがないですね。7一の地点に角を打っていく手が受けがないですね。と金を取っても角を打てるので受けがないです。金持ってないんでね受けなしです。ですので実戦は辛いですけどね、相手の方は同銀で粘ったんですけどね、やはり金取れたのが大きいですね。3八竜と悠々と、逃げまして、ここからはもう結構ね慌てるだけで指せば大丈夫と7二銀打ちと補強したんですけれども、7五歩と急所を攻めまして、同歩に難しい手いらないですよね。7四歩と硬い攻めてる切れないのね典型のような形ですね。実戦はこれで3六歩とね相手の方もこう馬を切られないように頑張ったんですけど、今度はこっちに竜を転戦するということで、形勢が良くなるとね勝ち将棋鬼のごとしで歩を打ったらこっちに行って今度こっち行くと。で実戦は8三桂と頑張った。ここはいろんな手があるところですけどね、5四金と打って、この歩をさらってねもうこの竜のラインまでね出していくってことですね。実際6二香、いろいろとしょうがないです。ここはもうちょっと差がついてしまって受けが難しいですね。7三歩成同銀で6五歩と、これはね同歩なら角でね5五角と打てば竜の利きに入ります。実戦は4四金とね最後まで非常に筋のいい手なんですけれども、7四歩と打って
金を取れば歩を成って同玉に6六桂のような手で十分、あるいはちょっとね角打つ手ね両取りもありますね。実戦は同銀と取ったんですが7六4金とね、もう駒損ね、金香交換ぐらいは攻めさえ切れなきゃいいんでね、同香同歩と進みまして、7三金と、頑張ったんですけれども、8六桂と打って、これはもう一手には一手でね、そんな難しい手がいらない、1枚ずつ剥がしていくようなイメージです。5四金と打ったんですが7四桂と取りまして、同金に、6三歩成と、大きなと金ができましてね、これでもう、攻めは切れないですね。相手の方は7六桂と、攻めて人たちという手なんですけれども、すみません、6三歩成で4六ついたんですね。ここはちょっと手がない、この小瓶の手を受けたんですけども、これも4三角と打ちまして、あとは5七六桂と反撃したんですが、角を成りまして6一角成で、8八桂成同金8一銀と頑張ったんですが7二銀と、打ったところで、相手の方のね、投了と、なりました。これはもうね、最後はちょっとねバタバタと進めましたけど、途中ねもう金を取れた後はね居飛車が小勢、最後は穴熊固く受けがないということで投了は戻りません。はい、いかがだったでしょうか。今回はですね、将棋講座指しました大学の解説編をお届けいたしました。非常によく見かける四間飛車対飛車穴熊の定石系の将棋だったんですけれども、今ね大盤で解説させていただいたように、居飛車側としてはですね、飛車先の歩の突き捨てやですね、あとは1六歩と端歩を突いて端角を備える、そういったあたりに注意していただく。で、振り飛車側としましてはね、どこかでやはり端攻めを絡めるタイミングがないかなとかね、そういったあたりにね注意して指していくと、少しずつねペースをつかめてね指せるんではないかと思いますので、そういったあたりね参考にして指していただければなと思っております。それではまた。